これでフルサイズはすごいですね。本当にめっちゃ軽いので、このサイズ感でそれだけのものが詰まってるっていうのはすごいなと思います。写真撮ってすぐのその取って出しの写真も結構、色味も含めてシズル感バッチリですごい美味しそうに撮れたなと思いました。